学校が休みに入り、ドゥアンとチンは日本へ向かう。ドゥアンにとってそれはやっと手に入れた未来を確かめるような初めてのハネムーンだった。ここまで来るのにどれだけ遠回りしてどれだけ拒まれて、それでも手を離さなかったおかげでこの時間につながっている。隣にいるチンはもう逃げない。あの頃みたいに背を向けることもなく、むしろ驚くほど素直に甘えてくる。その変化が嬉しくて少し怖いくらいで、でもドゥアンはもう幸せの真っ只中にいた。世界で一番好きな人が今は自分の隣にいる。あの日の雨を思い出すと手傘で濡れないように守ろうとしたのに、チンは一人で歩いていった。届かなかった距離、埋まらなかった温度、それでもドゥアンは諦めきれなかった。でも今は違う。同じ雨の中、二人で一つの傘に入って肩が触れても離れないどころか、チンはドゥアンのリクエスト通り頬を寄せてくる。その距離の近さにドゥアンはそっとキスを落とす。二人の間に流れていた時間がようやく同じ速さになったのだ。皆さんこんにちは。BL ホリックのムーニンです。ネタバレを含むのでご注意を。では早速始めましょう。Forever and always. I never thought someone could be there to hold my heart the way that you do, and I just wanna say thank you.旅から戻ってチンはサプライズがあるという。ドゥアンがドアを開けると、そこにいたのはチンの腕の中にいる子犬だった。二人で一緒に育てよう、そんな約束をさらりと差し出してくる。嬉しいはずなのに、夜になるとチンがワンちゃんと一緒に寝たいと無邪気に言うから、ドゥアンはすぐにすねる。子犬も一緒となれば自分がチンを抱きしめる場所がなくなる。そんなことで不機嫌になる自分が子供みたいだと分かっていても譲れない。やっと手に入れた距離なのだから。その時チンが初めて言葉にする愛してると、ずっと欲しかった一言をこんな形で渡されるなんて思っていなかったから、もう話せないという確信だけが残り、自分の方がもっと愛しているとドゥアンは返す。その夜、みんなでバーに出かけると、酔ったふりをした女の子が突然ドゥアンの胸に飛び込んできた。反射的に両手を上げて触れていないと証明するみたいに距離を取る。彼氏が怒るからやめてくれと必死に訴えるのにもかかわらず、その言葉がまともに届かない。女の子は離れようとせず、くっついている状態が妙に長く続く。それを目撃したチンはゆっくりとドゥアンに近づき、彼の太ももに腰を下ろして自分の立場をはっきりと示した。ドゥアンはこんな一面のチンを見られるなんてと、心の中はピンクのハートでいっぱいだったに違いない。そしていよいよ迎えたチンの舞台の日、チンは歌う前にこの曲はドゥアンのために書いたと全校生徒の前でまっすぐ伝えた。歌い終えるとドゥアンのもとへ一直線に駆け寄り、再び愛していると伝える。あれほど自分の気持ちを言葉にするのが苦手だったチンが、自分の全てを全校生徒の前でドゥアンに差し出した。ドゥアンは言うまでもなく、チンを世界の誰よりも愛していることは伝わっている。これで Do One With You シリーズは幕を閉じるが、次回はサブカップルのジェミーとマーズの一気見をお届けする予定なのでお見逃しなく。また次回お会いしましょう。ではでは。